本日ですね、特別ゲストでお迎えしております、米国移民弁護士のマイケル・ダイ先生です。Mike, say hello to. Hi. Yeah. Very, very nice to be here today and to talk to all of you about the E2 visa. Okay, 今日は E2 visa のお話をしますんで、はい。よろしくお願いします。はい、では、簡単にご紹介させていただきますと、マイケル・ダイ先生ですね、南カリフォルニアに、メインオフィスを置いていらっしゃいます。米国移民弁護士でいらっしゃいます。そして、アジアにですね、拠点の方を、お持ちでいらっしゃいまして、シンガポール、そしてインドネシアに、オフィスを構えていらっしゃいます。もともとはですね、外交官として、いろいろな国の方で、ご勤務の経験があるということで、まあ、その外交官としてですね、お仕事されているときに移民法にご興味を持たれて、現在の職である、移民弁護士に就かれたということです。現在では投資家、起業家、そしてご家族ですね、そして法人様の、まあ米国への移住、そしてビザ関係のところで、様々広く、ご関与いただいております、弊社アイルワールドではですね、以前セミナーでもご案内しておりますように EB5、グリーンカードの取得であったりだとかまた婚姻婚約に関わります K ビザというところでもマイク先生にはいつもお世話になっております。では本日よろしくお願いいたします。早速なんですけれどもまずですね、今日話題に上がっております E2 ビザですね。 E2 ビザについて、早速マイク先生に伺っていきたいと思うんですけれども、マイク先生、 E2 ビザというものの概要を簡単にまずは皆さんにご説明いただいてもよろしいでしょうか。 Hi Mike. First of all, can you just explain, just briefly, what is E2 visa, please? Yeah, the E2 visa is a very unique visa for individuals from about 80 countries where there's a treaty of trade or commerce between the United States and that other country. And fortunately, Japan is one of those countries. And it involves making a substantial investment into the United States, into a U.S. business in which the investor is a majority owner and they're there to develop and direct the business. And for many people all around the world, the E2 visa is the most preferable visa out there. Thank you. E2 visa っていうのはですね、まあ、アメリカでこうビジネスをしたいと、そういう考える人たちの非常に、まあ、なんていうんだろう、優しいですね。そういうビザなんですけれども、まあ、基本的には、アメリカで個人がビジネスをしたいと。でその会社を作る、そういう形になる場合が多いんですけれども、まあ、基本的にはアメリカと通商条約を結んでいる80カ国のそういう国民が対象になります。そして日本はその対象になってます。でもちろん、その、いつビザを取るにはですね、まあ、ある程度の投資をですね、当然しなくてはいけないと、そういうことになりますけれども。ありがとうございます。はい、今回その、テーマにしております E2 ビザというもの、こちらは条約がまあ基本になるということで、まあ、日本がそのうち一つということで、そうすると例えば移住とかで考えていきますと、まあ、昨今中国人の方とか結構多いと思うんですが、まあ、逆に含まれていない国というのはどういうところがあるんでしょうか。Hi Mike, can you just explain about the countries who are not having a treaty?The, let's say, treaty agreement with US, for example, China, or can you just mention about that? Yeah, absolutely. So I mentioned that there were only about 80 countries that do have this treaty. Japan's one of them. But those that don't include China, India, Russia, Brazil, Indonesia. So many other countries around the world don't have this opportunity, but Japan does. Okay.で今言いましたように中国とかインド、ロシア、ブラジル、インドネシア、まあ、かなりですね、移民に関心のありそうなそういう国々ではですね、含まれてない国たくさんありますね。ありがとうございます。非常に興味深いのがやはりその移住、移民に関心のある国々が逆に含まれていないということで非常に限定されているような印象を受けるんですけれども、ね、この E2 ビザというものは、まあ弊社でもですね、大変人気な EB5 米国永住権グリーンカードが取得できる、まあ、EB5 などの、まあ、ビザと比べてですね、どういったように具体的に異なってくるのかというところをご説明いただけますでしょうか。 OK, hi Mike.The next, can you just explain what is the difference between EB5 and E2 visa? Can you?
It's a great question. So EB5 and E2 are both investor visas. Yeah. But EB5 is a green card. It's a permanent resident visa. But E2 is a five-year visa that's continuously renewable for the duration of the business. So one's a green card and one's not. Okay.EB5 も E2 ビザもですね、どちらもいわゆる投資ビザではあるんですけれども、EB5 はですね、これを通じてグリーンカードがもらえる、まあ、永住権に位置がつながっていく、そういうビザですけれども、E2 ビザっていうのは、マキシマム5年間、そしてグリーンカードは原則もらえない。しかしビジネスを継続する限りはそれがリニューしてアメリカにいることはできるんですけれども、だからグリーンカードをもらえるかもらえないか、これが大きな違いです。なるほど。そうしますと、はい、まあ、私たちですね、海外移住であったり、まあ、長期滞在をお手伝いしている、まあ、わけなんですけれども、まあ、その一つ永住する、まあ、ご希望があるかどうかというところが、この E2 ビザと EB5 の、まあ、ご選択される場合ですよね。お客様がご選択される場合には、そういったところを関心があるかないかというところを考えていくとよろしいんでしょうか。そうですね。Hi, Mike. So the main difference is green visa. You can take it or not. So do you think this is the biggest point, how do you say, when investors think about investing in the U.S.? If they like to just get just a green card, maybe he should be just apply for EB-5. Is that correct? Yeah, you know, some of the biggest advantages for the E-2 visa Yeah. are that the investment amount can be much lower. I see. For EB-5, it's a minimum of $900,000 or oftentimes $1.8 million. Yeah. But for an E-2 visa, it can be as low as $100,000, $150,000, and then in that range to around $300,000 is the average. So much lower than an EB-5 investment. I see.確かに、まあ、今言った大きな問題ですけど、それとは別に E25、E2 ビザにはですね、メリットあります。それやっぱ投資額が EB5 と比べて随分少ない。EB5 はまあ、最近、去年11月に改定されまして、まあ、今90万ドル。これはディスカウントになった部分ですけども、もしそうでなければ180万ドルという非常に高い金額なんですけれども、E2 ビザの方は安ければ10万ドル、あるいは15万ドル。まあ、平均では30万ドルぐらいと言ってから言ってますけれども、それぐらいの金額で投資してアメリカで行くことができると、そのメリットが大きいんじゃないかと今マイクが言いました。はい、ありがとうございます。そしていきますと、やはり投資額の低さというところで、E2 ビザは非常に魅力的だなと思うんですけれども、まあ、例えば私なんかはですね、親子留学とかで、まあ、米国にお子様の教育で関心がおありになる方というのは、まあ、たくさんいらっしゃるわけですが、逆にこの E2 ビザと、まあ、EB5 のような永住権ですね、こちらの違いによって、まあ、獲得できるその、なんて言うんでしょうか、まあ、機会ですね、就労だったり、まあ、学生だったり、何ができるのかという具体的な制限の違いとはありますか？ Can you just explain, Mike, what is the difference by the holder of EB-5 or by the holder of E-2 visa in terms of the opportunities in the U.S., for example, education or just employment or in...The several yeah. fields. Can you just explain, please? Yeah, absolutely. So the E2 visa in many, many ways acts like a green card. It acts like EB-5 because the visa itself is a five-year visa that's continuously renewable. And it includes the investor, the spouse, and dependent children under 21 under that same visa, just like EB-5 does.And the great thing about E2 is that you can stay as long as you want in the United States for 100% of the time if you wish, or you can stay very minimal amount of time. You don't have to be there a certain number of days. E2 ビザでもですね、EB5 が持ってるメリットにはですね、ほとんど変わりがないって言ってますですね。で、仕事を続ける限りそういう条件付きなんでしょうけど、アメリカに滞在しようと思えば、いつでもまあ、5年でリニューアルですからずっといることができる。そして配偶者、そして21歳の子供さん、これも一緒に連れていけるということで彼言ってましてですね、そういう面では大きな違いはないと、そういうふうに言ってると思います。はい。
ありがとうございます、まあ、ご家族で申請ができるという点とですね、まあ、非常に柔軟性が高いというところにおいては非常に魅力的なビザだなと思うんですけれども、まあ、実際のところその日本人の方というのはどれぐらいの申請者数がいらっしゃるものなんでしょうか。 Mike, do you know how many Japanese people have applied and got the E2 visa so far? You know?Yeah, absolutely. In fiscal year 2019, there were more than 13,600 Japanese E2 visas issued. So this is by far the largest amount of visas for a country around the world. It's, really? It's a very popular visa for Japanese. I see. 2019年にですね、日本人がアプライして取得した E2 ビザの数は13,600件。これも世界最高の最大、そういうような数字になってます。最大すごいね。なるほど、まあ、なかなか移民移住に関心がちょっと低かったりですね、まあ、日本それだけ暮らしやすいということなんですけれども、まあ、そんな中でも日本人が、まあ、世界で一番申請者が多いというふうに考えてよろしいということですね。そういうことなんですね。そうですね。 Japan is by far the largest country in terms of the number of E2 visa issued.Yes, that's right. And we've been dealing with investors from all around the world. And for the last 10 years, we've always noted that the Japanese prefer the E2 visa. And it's been popular the entire time that I've been practicing law for more than 10 plus years. Really? 過去10年以上やっぱり日本人がずっと首位を走ってるそうですね。さっきちょっと僕言い忘れたんですけど、E2 ビザ取ってですね、アメリカにいないこともできると言ってましてですね、だからそういう制限もない、これもいいのかもしれないですね。なるほど。EB5 ですと、やはりその、まあ、居住要件といいますか、逆にその、まあ、いなきゃいけないというような点が、まあ、多少あるかなと思いますが、そういった点でも、まあ、米国にその居住し続ける必要がないという柔軟性を持っているビザというふうにお考えしてよろしいですか。ちょっと聞いてみますね。はい、I think for in the case of EB5, you have to just stay mainly in the US, I think. But in the case of E2, I think you said you need not to stay in the States. Maybe this is a different point compared with the EB5. Is it right? That's right, because with EB5, you are a resident and you have to meet the US residency requirements, which generally means that you're there for longer than you're away, which is at least 6 months out of the year.For E2, you don't have to be there any minimum number of days. You can travel freely. If you wish to spend a long time there, you can. If you only want to spend brief visits, that's fine too. As long as you work, you are just a running business in the States. Absolutely. And the thing that's great about the E2 is that you're there to develop and direct the business, but it doesn't mean you have to have a day-to-day role in that business. Ah, really? I see. You can manage it, or you can oversee a manager. Ah, really? Okay. EB5 はですね、やっぱりこれはグリーンカード、そしてまあ居住者としてのですね、まあグリーンカードですから、そういうような立場になるということで、やっぱり基本的に原則的にアメリカにいなくてはいけない。ミニマム最低は6ヶ月以上はいなくてはいけない。これ EB5 なんですけども、E2 の方はですね、これはもう年間何日滞在しなさいというのはそういう制限ないからですね、ずっといなくてもですね、いいと。ただ E2 の場合は向こうでビジネスをやるということなんですけども、そのビジネスに関して言うと、日々ですね、アメリカにいてビジネスに携わってはいけないというわけではなくて、例えばマネージャーの役割、というものでですね、まあ、参加することによってアメリカにいないと、そういうようなオプションもある、そういうようなビザと、そういう説明ですね。なるほど。はい、またそうすると、まあ、起業するといったときに、まあ、ビジネスがどれだけその手を離れて、まあ、ビジネスができるのかというところが、うん、まあ、利点になり、なり得るかなと思うんですけど、そうですね、そちらは後ほど大森さんの方からお話しいただくような形で大丈夫でしょうか。はい、具体的なビジネスというのは大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。視聴者の皆様ですね、E2 ビザというのは、まあ、ビジネスをやっている限り、まあ、そこで、マネージャーとかですね、そういった形で、まあ働いているということが、まあ、一つ条件にはなりますが、まあ、こちらがどれだけその
なんていうんですかね、こうハンディにといいますか、簡単にそういった環境が作れるかというところに関しては後半で大森からまたお話しさせていただきたいと思います。それではですね、マイク先生にちょっともう一つ二つご質問させていただきたいんですが、まあ、こういう E2 ビザのようなもので比較的類似しているようなものというのは他のビザで例えばご検討の価値が、まあ、お客様でご検討の価値があるものというのはありますでしょうか。例えば、まあ、就労ができます、居住ができます、まあ、家族で申請ができますといったようなですね、まあ、いわゆる、まあ、米国に滞在したいと思われているお客様の中にはおそらく E2 ビザ、まあ、EB5 あたりというのはもちろん、まあ、私たちお話の中で今してきてますが、それ以外に何か、まあ、検討する価値のあるビザというものがあれば、まあ、そちら教えていただければと思います。はい、Can you just say if there is any, do you have any other type of visa the investors may think about in terms of the, let's say, opportunities to work in the States or to stay in the States and to go to the States as a family other than EB5 and E2? Yes, there is another visa. It's called an L1 visa. L1 visa, yeah. L1 visa. And this is for individuals who may have a company in Japan that they've been working at for one out of the last 3 years as a manager or an executive, and they decide to set up a related office in the United States. It could be an affiliate, a branch, subsidiary, something that's related to the foreign entity. And then they can transfer themselves over to the United States to start that new office. This is L1 visa. This is L1. Okay, L1 ビザというのがありましてですね、これは日本に会社を設立していて、最低3年以上ですね、そのいわゆるマネージャー、まあ、取締役とかですね、そういう立場でですね、いた人がまあ、アメリカにその関係会社、まあ、子会社であろうとか、まあ、その関係会社を作るときにですね、その L1 ビザというのをアプライしてアメリカに行って、住むことができる、同じような家族を連れてですね、行く、そういうようなビザがあるそうです。L1 ビザです。なるほど。比較的何かこう、駐在といいますか、はい、まあ、そういった感じの、まあ、ニュアンスに近いかなと思いますが、そういった理解でよろしいですかね。Mike, is this a sort of representative type of visa? It is. It's called an intercompany transferee visa. And it basically allows that foreign company to set up a U.S. office and transfer that manager over with his family to get that U.S. office up and running. そうですね。レポオフィスというか、まあ、子会社の場合もありますけども、まあ、日本の会社のそのマネージャーをアメリカに、まあ、移動すると、インターカンパニーって言ってましたけども、そういうようなタイプのビザですね。なるほど、ありがとうございます、はい。では引き続きですね、E2 ビザの少し詳細の方を伺っていきたいなと思いますが、ご参加されている皆様ですね、もしよろしければ今お話、まあ、マイク先生の方から伺っている中で、まあ、ご質問とかですねございましたら、こちらの、ウェブセミナーですね、チャットの機能、そして Q&A の機能がございます、もしよろしければこの Zoom のですね、画面上から、Q&A もしくはチャットの方をご利用いただきまして、マイク先生に直接ご質問いただけますので、よかったらこの後ですね、E2 ビザの詳細についてお話ししていきますので、ご質問も同時にいただければというふうに思っております。ぜひご活用ください。それではですね、マイク先生、E2 ですね、まあ、どういったビザの位置づけで、まあ、どのように異なるのかというのを今お話しいただきましたけれども、この E2 に的確な人、申請ができる人というところと、あとは申請の条件というところはどのようなものがあるか、ご説明いただけますか。Okay, Mike, next question is, can you just explain who can apply for E2 visa and what is the main conditions for E2 visa application, please? Yeah, any Japanese investor can apply for an E2 visa. There are no age requirements, prior business experience requirements, or education requirements. The main requirements are that they must make a substantial investment into a U.S. business that they're going to develop and direct. Okay. いわゆる申し込みできるですね、アプライできる人の条件は基本的に何もない。年齢もなければ、学歴のですね、問題もなければ、普通、どんな人でもできますと。そして、まずその条件としましては、まあ、サブスタンシャルと言ってますけど、まあ、それについては具体的には後で
ね、お話し出ればと思いますけども、まあ、ある一定以上のですね、サブスタンシャル、大きな投資をする、そしてそのビジネスを、まあ、運営すると、これが条件です。なるほど。ちょっと僕から質問していますね。前、もちろんです。はい。Do you have any condition for criminal record?Yes, you know, everybody that applies for a U.S. visa must have a clean record. So no prior arrests or convictions. And if that did happen in the past, then that's something that we need to talk with them about and see if there's a way to get through that. Really? やっぱり条件は一つだけ、過去にですね、犯罪履歴がないということでですね、まあ、そういうきれいな犯罪履歴なんですけど、もし万が一そういうようなことがある人はですね、またマイクは別途ですね、改めて相談をさせてくださいと、そういうふうに言ってます。あ、なるほど、はい、もしそういった、まあ、ちょっと心当たりのあるような方というのは、逆に事前にこういったご相談をしていいということですね。そうですね、はい。なるほど、ありがとうございます。そうしますと非常にどんな方でも該当するのかなという印象なんですけれども、まあ、いわゆる投資企業というところで言いますと、まあ、事業をされたご経験がない方とかですね、そういう方も中にはいらっしゃるかと思うんですけど、例えばアメリカで起業してくださいって言われると会社作ったことないです、どんなビジネスやっていいですかみたいなことがあると思うんですけれども、例えばその具体的にそういった E2 ビザでアメリカの方に渡航ないし、まあ、居住をしたいというふうにお考えの方の場合、まあ、具体的にどんな方法を取ればよろしいのでしょうか。起業するしかないのか、それとも何かしらのそのビジネスに投資というその投資できるビジネスのようなものが具体So, ですね。Hi, Mike. The among Japanese people who like to just get E2 visa but has no experience in running business. But for such people, can you just explain the E2 visa wise, is there a way to, how many options you can think about? For example, just found your companies by yourself or Let's say you can invest in the existing US business as a manager. Can you just explain about this type of things, please? Yes. Yeah, the great thing about the E2 visa is that the investor can invest in a brand new business if that's something they're interested in. They can invest in any type of existing business, yes. And they can even invest in a franchise. I see. And so if they don't have that business experience in the past,They can handle and hire a management team that they can use to run that U.S. business, and they would have a role that develops and oversees the manager. So they don't need to have any direct business experience themselves. やっぱり自分でビジネスが経験なくてもですね、まあ、十分に可能性はあると。で、オプションとしましては、新しい会社を作る。これが一つ、あるいはもう既存の会社にこれに投資する、あるいはフランチャイズにですね、参加して、でその参加、経営に関して言うと、その現地の人にですね、任せて、まあ、自分はそれを見るマネージャーと、そういうような立場に立つことでもできるということでですね、ビジネスの経験が日本でなくても、E2 ビザを取ることは十分にできると、そういうふうに言ってます。ありがとうございます。マイク先生がその具体的に今までですね、まあ、日本人しかり、まあ、いろんなその80カ国、まあ、この条約を結んでいるということなんですが、これまでそのお手伝いをされてきた、まあ、投資家の方、起業家の方々のトレンドといいますか、まあ、どういった傾向にあるのかとか、まあ、ご自身のご経験の中からこういう申請の仕方を見てきましたよというようなことがいくつか例があるとおそらく視聴者の方もですねイメージがつきやすいかなと思いますが差し支えない範囲で伺っても大丈夫ですか。Mike, Mike's question is can you just explain the example of the E2 investors or just the trend of the investors, how they get E2 visa and how they are involved in the business in the US? Can you just So give us some examples, if you can, please. Yeah, we deal with E2 clients from all around the world, including many from Japan as well. And it's very popular to invest in restaurants. I would say food and beverage restaurant industry is at the top of the list because it often involves a lower level of investment. And it already has, if you invest in an existing restaurant, you already have the employees there.
to run the business and to operate the restaurant. So you can purchase an entirely operational business that's very easy to do from the start. Besides, besides restaurants, convenience stores, petrol stations, dry cleaners, any type of service-related business, small retail outlets, basically anything you can think of is utilized for E2.最もですね、多いのはね、レストランとベベレッジですから、レストラン関係のビジネスですね。で、その理由はですね、やはり低コストで、投資の金額が比較的低い。それからもう既存のですね、そういうレストランに投資することでも、今もそこで働いてるですね、従業員も含めて、それを全部、買ってしまうという形でですね、で、新たに、自分で、作り上げるというわけではなくてですね、そこのマネージャーになるという形で、非常にビジネスのスタートがしやすいということで、レストランが非常に人気があるそうです。それ以外では、コンビニエンスストアとか、それから石油スタンドとか、からクリーニング屋さんとか、それから、ちっちゃなですね、小売のお店、こういうものがですね、多いそうです。多かったそうです。なるほど、はい、ありがとうございます。それではマイク先生からご説明いただいた、こういった内容においてですね、もし、起業家の方であったり投資家の方が実際にじゃあちょっと申請をしたいなというふうに考えるとき、やはり何に投資をしたらいいのか、どういったようにやったらいいのかというのが多分次の質問になってくるかなと思います。大森さん、よろしければですね、何か、そういった具体的な、投資の案件であったりだとか、どういったものが具体的な例になりうるのかというところをご紹介いただけるというふうに伺っておりますが、お願いしてもよろしいですか？はい、大丈夫です。ではですね、まず最初に、ですね、照り焼きの、店のフランチャイズなんですけれども、まだ今、アメリカの20州で67店舗、現在オープン、それ以上、オープンまた新しくしているかもしれませんが、現在しているというふうになっておりまして、それで2019年に新しく90以上のフランチャイズ契約を今結んでいるので、おそらく今年、来年、このコロナが落ち着いてからになるかと思うんですけれども、そういう、拡大が見込まれるという、チェーン店になります。で日本人はですね、やっぱり照り焼きが好きなんですけど、実はアメリカ人もめちゃくちゃ照り焼きが好きでですね、結構、照り焼きの店っていうのは、特に私先日シアトルに行ってきたんですけども、非常に照り焼きの店も多くて、で、その店の名前は照り焼きマッドネスっていうんですけれども、実は似たような名前で同じような、似たような店なんですけど、全然違う店、真似してるっていうのかどうかわかんないんですけども、いっぱいですね、コピーみたいなのがいっぱいありまして、実際本当の店舗というか、ものが、実際どれなのかとか、結構わからなくなるぐらい、結構その、なんていうんですか、人気というか、親しまれているものになります。では、まずちょっとですね、一応動画を見ていただいて、こんな感じの、なんていうんですかね、店なんだということをちょっと見ていただければと思います。皆さん見えますでしょうか？はい、見えております。はい、じゃあ再生します。ですね、アメリカ人にとって、照り焼き、いわゆるアジアンフード、日本風というか、これ中華料理と同じような感じで捉えている方もいらっしゃるんですけども、とにかくアジアもしくは日本食というのはヘルシーというふうに思っていまして、我々から見るとパッと見た瞬間、これヘルシーなのかなっていう感じは若干するんですけど、いやいやと、これはもうヘルシーなんだというふうにやっぱりみんなやっぱ思ってまして、確かにですね、ライスでサラダ、そして、チキン、ちょっとね、味が濃いそうな感じがするんですけども、日本人が食べて美味しいというよりはアメリカ人が食べて美味しい、そういうものを、今求められているんじゃないかということで、こちら今人気になってきているというふうになっています。味が濃そうな感じしますけどね。そうですね、なんか日本食っていうのは実は海外というか、アメリカに持っていくとこういう感じになるんだなっていう感じですね。そうなんですよ。だから一番大事なポイントは、ですね、日本人がやっぱり美味しいと思うのではなくて、
あの現地の方が美味しいと思うもので、我々もあの特にオーストラリアとか、特にゴールドコーストとかで、まあ、皆様あの起業されたい方っていうお手伝いなんかもさせていただいてるんですけど、基本的にあの日本の、日本人のやる和食の店と、実は中国人がやっていたり、韓国人がやっていたりする和食の店があったりするんですけど、まあ、和食なのか、なんか和食っぽいものか分かんないんですけど、ただやっぱり日本人のショップっていうのはですね、非常にあの日本人から見ても美味しいものなんですが、なかなか現地の方には、まあ、受け入れられないような値段設定とか、例えばすごくこだわっていい材料を使ってるんですけど、まあ、値段が高いから入んないとか、まあ、あのただ中華料理とか中華系とか、まあ、韓国系の方がやってらっしゃるところなんかは、なんかこれ日本食っぽいけど違うよねって言うんですけども、値段が安かったり、非常に手頃だったりする。ですからそういう意味で、現地の方にどうやって受け入れられるかということが大事なので、そういう意味ではですね、そういうあの受け入れられる、味、価格設定、あとはスピード、まあ、そういうものが大事で、まあ、和食となると、まあ、日本人だとすぐあの、やっぱり日本の米だろうってみたいになるんですけども、あのこれあの、照り焼きマドレスに関しては、カリフォルニアの米を使ったりして、あのまあ、現地の方でちゃんと、まあ受け入れられるような味、そういう内容になっています。で次はですね、そこのオーナーが、アリゾナに開いたんですけど、そのオーナーの方の、インタビューです。ご質問ありがとうございます。ではこの動画の後にお答えさせていただきますね。 Hi, this is Keith and、Allison Coulson. We're、here in Chandler, Arizona. It's our grand opening to,、day today. And we've had a nice,、nice turnout. We hadPeople starting line up about 5 a.m. this morning, and been just a steady flow all the way through. Our ticket times have been good. Our crew's doing well. We've got a lot of help from corporate, and it's going great. I think the people in the community are extremely excited about our food. They've talked today about the food quality, the freshness, the fact that they can modify what, and our kitchen can make it any way they want.And people are excited about a fast casual option where we serve really fresh, made to order food. Yeah, I think our goal here is just to、try to get our team stabilized, try to provide really good customer service, and then just、you know, set our foundation and then slowly start building from there. So we just want to try to do it right and、produce good food and have people enjoy it.少なくとも、フランチャイズなので、まあ、日本でいうと代表的なのはセブンイレブンとか、まあ、そういうコンビニチェーンになるんですけれども、なかなかそういうコンビニチェーンのようなものを、やるっていうイメージと、まあですね、日本ではまあ名所なんですけども、大体まあ皆さんアメリカで例えばビジネスをしようとなった時に、大抵がですね、大体知人を頼るんですよね。で知人で、向こうで例えばハワイで、飲食店やってるとか、あのカリフォルニアでなんか和食やってるらしいみたいな。でやっぱり皆さんそれぞれ1店舗とかしか持ってなかったりしまして、まあ、2店舗とかなんで、まあ、自分のところで精一杯なわけで、結局1店舗2店舗っていうのは非常に、まあ、ビジネスモデルがしっかりしていない状況になるので、例えばまあその1店舗、例えばあのオーナーシェフみたいな方がその店に立ってるからその店は持っている部分が多いんですけれども、例えばその方にお願いして似たようなものでそのご自身が行ったとしても、なかなかですね、雰囲気とか、あの親父いるからあそこに飯食いに行ってんだよねみたいなことっていうのは絶対多いと思うんですけど、特に個人店になると。そうなると、なかなかやっぱり同じようなものをご自身でやったとしても、なかなかそのもともと1店舗あったオーナーと同じようなことをするのは難しい。となった場合に、ある程度、ブランドとやり方が確立されたフランチャイズっていうものが、ベストかどうかわかりませんが、選択肢の中では非常にいい、あの悪くないものになるんじゃないかなと。ですから、もちろんですね、ご自身でですね、非常にいいビジネスモデルがあって、もうこれをやったら確実にもう儲かりますと、まあ、やらせてくださいみたいな形の方いらっしゃれば、もちろんそれをやった方がいいと思うんですけど、まあ、何をやろうかなと、ちょっと知り合い頼ってみようかな、みたいなものよりは、ちゃんと、成長しつつある、まあ、あまり成長しすぎてるとですね、もうあっちもこっちも、まあ、日本でいうところのセブンイレブン地獄みたいな、なんかここセブンイレブン1個作って横にセブンイレブンまたできちゃったみたいな感じになるので、まあ、最初のうち、まあ、全米って言っても広いので、やっぱりまあ何百店舗、できるようなところまでは、まあ、1000店舗、2000店舗できるぐらいまでは、ある程度成長していけるのかな。ですから、まあ、その間、その E2 ビザを取って、向こうに滞在しながら、そういうフランチャイズを、運営していくと
いうことに、やっぱり一つポイントがあるのかなと思います。でですね、ありがとうございます。はい。ちょっと一つ質問いただいてますので、挟んでよろしいでしょうか。どうぞ。先生にご質問させていただきたいということで、フランチャイズ、まあ、例えば今ですね、動画ご覧いただいたような、まあ、こういうあのフランチャイズに投資をして、E2 ビザを取得した場合ですね、その申請者の方、そしてご家族ですね、その投資したビジネス以外の会社で就労というのはできるんでしょうかというご質問いただいております。じゃあ私からいきますね。マイク。はい。The question to you is the if the investors the invest in the franchise shop like Teriyaki, in such a case,マキさん、その時はその人じゃなくて家族がっていうことですか？家族が他の会社の、まずは申請者の方、投資家の方ですね。はい、投資家の方も他の会社で働けるかっていう、そういう質問です。そうです。はい。Okay, the question is the in such a case, apart from the franchisee business, will he be able to just work for the other companies? For example, the spouse or children can work for other companies in addition to his own franchise business? The E2 visa for the investor is tied to the business that they're investing into. I see. However, the spouse can get work authorization to work anywhere that they would like. A spouse, okay. And so if you strategize this for some families, it might make sense to makeOne spouse be the investor in the franchise, but if the Japanese other spouse has another business in Tokyo, for example, or somewhere in Japan, and they need to keep working for that business and travel freely back and forth, perhaps the other spouse would be the E2 investor. But they would both enjoy the privileges of that E2 visa.あの彼の質問はですね、その本人はですね、その投資したビジネスに集中しなくてはいけない。でも奥さん、配偶者の方は他のビジネスにですね、携わることができると。例えば日本にビジネスを持っている場合は、アメリカに行ったとしてもその日本のビジネスにまだ継続してですね、それに関わること、これもできると、そういうふうに言ってます。Mike, you said the applicant can't, the spouse can. This is your answer. The spouse can get work authorization、okay. to work anywhere that they would like in the United States, and that's a huge benefit for the E2 visa. Okay, thank you very much indeed. ということですね、はい。なるほど、そうすると、ちょっと具体的なお話になってしまいますが、例えばですね、奥様が、まあ、例えば投資家っていう形で、まあ、例えばフランチャイズの、まあ、オーナーシップなどもお持ちになって、お子様と一緒に行きますと。で旦那様はそれの配偶者という形で、まあ、日本でお仕事を続けながら行き来をするみたいな、こういったケースというのは可能ということでよろしいですか？そうですね。聞いてみましょうかね。Mike,、はい、I'd like to make things clearer. What you said is E2 investors, for example, the applicant is the wife. In such a case, wife and children can go to the States because the wife is the E2 applicant. But in such a situation, the husband can stay in Tokyo and continue to work for his existing business and may go to US time to time. Such a situation should be expected. Yes, that's right. That is correct. And it's very common for one spouse to do that if they have a lot of obligations back in their home country. Already. これできますね。はい。なるほど。そうすると、まあ、本当に、なんていうんですかね、まあ、留学とかでですね、ちょっとお話しさせていただくと、なかなか米国というのはこう、家族で行くのが難しい国の一つなんですけれども、まあ、それでいうと、この E2 ビザを使うと、比較的そういった、まあ、シチュエーションにも対応ができるということですね。ありがとうございます。そうですね。はい。では、大森さん、引き続きお願いいたします。はい。それではですね、テリヤキマッドネスというのがですね、まあ、一応まあ向こうにちゃんとあるんだということがお分かりいただけたと思うんで、次はですね、そのテリヤキマッドネスが、まあ、アメリカ的にはどうなのかなというところで、まあ、先ほどちょっとですね、お伝えしたと思うんですけども、ですね、2019年度で90のフランチャイジを獲得したというのはですね、結構これ大きくて、90店舗じゃなくて90フランチャイジですから、まあ、その方々がもしかしたらうまくいったら2店舗、3店舗目、4店舗目みたいなものを開いていくかもしれない。
そういう意味ではですね、非常にあの話としては大きいので、それがこちらの今、出てますかね、記事に書かれてあります。テレケマドです。90のフランチャイズ、2019年でこれであの賞を取ったと。ですから90のフランチャイズを一気に取ると非常に難しいというか、まあ、非常にあの流行っているというか、まあ、少なくともまあ契約したんで、一応ちゃんとお金払ってですね、契約をしているので、まあ、そうしたら最低でもまあ90店舗は近々できるでしょうと。そうなると、まあ、その人たちがうまくいけば、次はまあ1店舗で終わるっていうのはあんまりフランチャイズがないんで、大体まあ2つ、3つをよかったやっていきますから、そうなると一気に増えていくんじゃないかなと。ですから、一般的によく言うのは勝ち馬に乗れっていうパターンはあるんですけども、やっぱりこう、伸びている、勢いのあるところを探して、そこに乗っていくというのは非常に重要なポイントなんじゃないかなと。で、このテリヤキマドネスっていうのがですね、もともと、はっきり言ってそんなにですね、だいぶ前からずっとやってたんですけども、3年半ほど前に、今映ってます、マイケル・ハイスさんという方、なんか最近起業したっぽくないんですけど、この方も非常に有名な方でですね、向こうのこういうフランチャイズ、食品業が有名な方で、ここに目をつけてですね、このテリヤキマッドネス、これいけるんじゃないかということで、ここを、買収して、で、この方が今、旗振りをして一気に広げようと。ですから、それまではですね、まあ、正直ちょっと照り焼き美味しいなみたいな方々が、ね、最初に作ってたやつが、まあ、あまり伸びがあんまりなくて、やっぱりビジネスっていうのはですね、やる方によって資金力とか、まあ、資本力ですよね。あると、やっぱり一気に広げようっていうのができるんですけど、やっぱりそういう経験がないと、とりあえず1店舗やってみよう。じゃあ、とりあえず2店舗やってみようみたいな形で、やっぱりやってしまう。まあ、いい意味で言うとですね、以前だと、いきなりステーキとか、まあ、いきなりステーキもですね、例えばですけども、全然経験がない方がいきなりステーキと同じモデルを考えたとしても、やっぱり最初1店舗、次2店舗、次3店舗目どうしようかなみたいなので、3年4年過ぎて、あ、3店舗で結構うまくいったね、みたいな感じの、やっぱり広がりっていうのは、一般的な方だとそうなるんでしょうけども、あれはもともとペッパーステーキの社長の方がやってらっしゃってですね、やっぱりもうチェーンについては非常にもう熟知されてると。まあ、やりすぎたって言って広げすぎたんで、ちょっと今シュリンクしてるんでしょうけど、ですけど、まあ、調子悪いんですけど、そういう意味ではですね、こういう方が入って、一気に広げると。そうなると、店舗が増えるっていうのは、2つポイントがあって、1つはですね、店舗が増えると、これ周知されるんですね、みんなに。あ、テリヤキマートネスって、あるんだ、あ、ここにもあるんだ、あそこにもあるんだっていうブランド、それが浸透することによって、どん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 こう相乗効果が生まれていって、例えば、ここに、アリゾネ食べたけど、じゃあ今度シカゴにあるの、シカゴにまた、ここでも食べようっていうような形で、やっぱりフランチャイズっていうのは、ある程度浸透していけばいくほど、それが広告効果、告知効果になって、しかも同じものがどこの店でも食べられるということになっていくと。で、それをやることによって、広がっていくので、結果的にもう1店舗、もう1店舗出そう、もう1店舗出そうということで、うまくいき始めたら、そのすごい勢いになると。ただ確かに、リスクというのは確かにどこにもありまして、結局広がりすぎると、まあちょっと厳しい部分もあるんですけど、一応ですね、その辺の熟知している業界の、受注している方が、まあ実際始めて、28年前から、レストランで、レストランで、まあバイトみたいな形から始めたような方がですね、始めて、まあそういう意味では非常に、これからの、なんていうんですかね、期待されるかなと。で、次にですね、まあ、これ客観的な内容としては、フランチャイジー会社の一応評価をする、サイトなんですけども、2020年の、リストで、一応こう1位から、こういういろんなフランチャイジーっていうのがこうありまして、いくと、95位と。全米で95位。まあ、95って、なんか微妙な感じはするんですけど、まあ、それでもですね。いいとか悪いとかがちょっとわからないんですけど、これどう評価したらいいんでしょうか。やっぱり95位。やっぱり、全米っていうのはもう 2億5000万、6000万ぐらいですかね。人口もやっぱり3億近く、もう近々行くと言ってますけど、3億近くいますから、その中で、やっぱりフランチャイズの中でトップ100に入ってくるというのは、非常に注目としては、ありえるんじゃないかなと。それと同時に、2019年度には90のフランチャイズの契約を結んでいると。まあ、そこはですね、実際も成長がある程度、見込めるかなと。もちろん、まあ、このコロナの問題が落ち着くまでになるんですけども、そういう意味ではですね、非常に面白いのかなということと、あとはまあ、ですね、コロナにはあるんですけども、彼らも今、by giving healthcare workers a delicious hot meal from teriyaki madness. You pay half and pick the hospital, they'll manage and cover the rest. Visit teriyakimadness.com for details. こういうこともやってますので、そういう意味ではいろんな、可能性が今後出てくるかなというふうに思います。
なるほど。では、はい。ではですね、次に。そうすると、まあ、フランチャイズの、まあそうですね、案件というのは結構あるということですね。そうですね、いろんなフランチャイズがあります。ですから、どれがいいかって言われると、どのビジネスが一番儲かるかって言われてる質問と一緒なので、まあ、そんなものが分かると、まあ、誰も苦労しないっていうことにはなるんです。ただ、今回の、テリヤキマートネスについては、まあ、我々日本人の、お客様を、一応熟知している、まあ、会社としてですね。まあ、こういうビジネスを15年、16年やってきてますから、まあ、正直我々のお客様の特徴というのはですね、基本的にビジネスをあまりしたくない。バッチ、ガッチリ働きたくないっていう方がやっぱ結構多いんですね。せっかくアメリカに行くのに、なんかもうせっかく日本でちゃんと働いたのに、ゆっくりするために行ったのに、またそんなフランチャイズみたいなのが働くのみたいな感じになると、やっぱりちょっと厳しいって思われる方多いと思うんです。まあ、さすがに今の、なんか結構良さそうな店舗だったけど、あれ、僕あそこで働くのみたいな。あそこに立って僕、皿洗いとかするのみたいな。だと、やっぱりなかなか皆様、アメリカに行きたい、行く理由としてはちょっと厳しいかなということで、まあ、ここはですね、実は現地の方で、EB5 で、まあ、我々、お付き合いになる、ファーストパスウェイパートナーっていう、まあ、以前もセミナーとかやらせていただいたんですけども、EB5 実績ある会社が、基本的にはその、現地の、マネジメントのところもですね、まあ、いくらか売上の利益の方からフィーを払ってやるんですけれども、それで、管理までしてくれるっていうところは、彼らの方でやれるっていうところもあります。もちろん、ご自身でやりたい方はやっていただいたらいいんですけども、やっぱり やりたくない方については、ある程度、まあ、利益が減ったとしても、そこはやってもらった方がいいかなと。もちろん、そこをやるからといって確実に、ビジネスが儲かるわけじゃないんですけれども、まあ、しっかりと、管理してやってくれて、それ報告を上げるっていうようなことがあるので、例えばなんですけども、こういうビジネスをやる際に、例えば、儲かる飲食店っていうのは、実は銀座とかで出したりとかしないんですね。うん、どちらかというと、飲食店で儲けようと思ったら、やっぱり地価が安くないといけない。うん、ここが高かったらですね、もうコストではアップアップしてしまいますから、どちらかというと、地価が安いところで人が入るところ、となると、まあ、いわゆるアメリカでいうと幹線道路沿いということになるんですね、うん、田舎の。ですから、そういうところに、土地を借りて、まあ店を借りてやっていく形なのが一般的な、まあ、おすすめのスタイルで、例えばですけども、ハワイに住みたいと、だからワイキキに店があった方がいいよねってなるとですね、まあ、やらないこやりたいと言ったら、多分止められると思うんですけど、できないことはないと思うんですけども、めちゃめちゃ賃料が高いところにそんなもん出してもですね、なかなかペイしないから、どれだけたくさん売んなきゃいけないんだみたいになるので、そういう意味ではですね、立地選びとか、まあ場所、そういうところからですね、現地の方でフォローしてくれたりするということで、今、提案をもらっています。で、ありがとうございます。はい、ちょっとマーク先生に一つお伺いしたいんですが、まあ、その投資するフランチャイズの、まあ、店舗であったり、まあ、ビジネスの拠点とその居住する場所っていうところの関係性っていうのは特に問われないというふうに理解してよろしいでしょうか。マイクさん、question. Let's say the investors, for example, when he invests in the franchise, is he required to live very close to the franchise restaurant, for example, or is he free to leave the very away from the investment site? Yeah, when investing in a franchise, they're already investing in an operating entity usually, or they have a management team there that's going to get that business up and running. So they don't have to live near the restaurant at all. They can be off-site and just provide that leadership direction from above and from afar.They don't have to live next to the restaurant. Okay. 別にそのフランチャイズで投資してるそこにそばに住む必要はないそうですね。ないということですね。離れたところからいわゆるマネジメントロールをすると、はい。そうですよね。はい。よくある質問なんですけれども、やはりビジネスやっているところのそばに住まなければならないというですね、結構お問い合わせ。よくいただくものですね。なので、まあ、分かりやすく言うとですね、私ハワイに住みたいんですっていう方と、そして、ビジネスの、まあ、ビジネス的にこう魅力のある案件というのが、まあ、アメリカ本土の方、例えば、まあ、分かりやすく言うと、ちょっとよく知らない田舎の方にあったとしても、そこは、まあ、問題ないということですね。投資するところと結局住みたいハワイというところが一致してなくても全く問題ない、うん、どうでしょうね。マイクさん、
if the investors would like to live in Hawaii, but then the business franchise is in the mainland, very far from Hawaii, such a situation will be all right. Yeah, absolutely, that's okay. And I know that many Japanese citizens love to live in Hawaii. And that's perfectly fine. You can live in Hawaii and run a business in any of the 50 states. Okay.ありがとうございます。まあね、マイク先生いらっしゃる南カリフォルニアも非常に日本人には人気の土地ですので、居住としては多分一番皆さんが思い浮かぶのはハワイとかね、南カリフォルニアじゃないかなと思いますけれども。わかりました。ありがとうございます。じゃあ実際どんなところで起業するのかっていうパターンになるんですけれども、一応ですね、先日、まあ、仮に我々が投資した場合、そうする場合どういうところに見せ出すのかっていうようなことでいろいろ向こうとやり取りして質問したので、その内容シミュレーションっていうようなイメージでよろしいですか。投資家の方がもし検討する場合にこういったことを見ていただきますというような、はい、シミュレーションちょっと大森から、出そうと思っておりますが、はい、出ましたでしょうか、ね、はい、ですね、これがですね、アップルードという、まあ、地域に立っている、まあ一つの店舗なんですけども、まあ、ちょっとですね、若干写真が古い感じするんですけど、実はこれまあできて、今でやっと1年ぐらい経ったぐらいですかね、ような店舗で、でこれはまあもう既存店です。で例えばなんですけど、まあ、現地の方と実際契約したらですね、こういう形で、この辺のここの店舗空いてんだけどどうとか、ここ今大丈夫だよとか、こういうですね、場所を、いろいろ提案を受けていきます。で、まあ、こういう中でですね、良さそうな、まあ、場所だなっていうのは正直、まあ、ピンとこないかもしれませんが、まあ、実際どういうところで見るかというと、ポピュレーションとか、デイタイム、まあ、日中のポピュレーション、あとはですね、まあ、車、その中の、なんですかね、なんですかね、証券みたいなものですか、ね、そうですね、証券みたいなものを確認していただいたりとかしてやっていく形になります。でリスターも、まあ、10年間がミニマムとかでやっていくので、まあ、こういうものを、現地から、もらってやるパターンもありますし、まあ、これが、今ここ空きましたって言って、まあ、すぐ大体こういうのって決まる場合が多いので、まあ、今コロナだからすぐ決まるかどうかわからないんですけれども、大体こういうのはもう向こうで誰か入ったら、はい、あれ終わりました、はい次こっちとなって、で先ほど、まあ北原さん、今北原の方が申し上げたと思うんですけど、実際、まあ、ハワイに住みたいからハワイっていうパターンは別に悪くはないんでしょうけれども、まあ、その場合もできれば中心地じゃなくて外れたところの、まあ、幹線道路沿いにやっぱり店を出さないとなかなか、やっぱりそこであと人口が多くないといけないので、カリフォルニアとかハワイとかはただ和食とか非常に多いんですね、もうそもそもの問題として、うんうん、飲食店の激戦区になるので、どちらかというと飲食店が、まあ、薄いというか、あの辺りってもうあんまり美味しいとこないよねみたいな、まあ、東海岸あたりとかの、西海岸じゃなくて、ね、東海岸あたりに、ね、アジアンフードがあんまりないようなところに出すのが一番、まあ、いいんじゃないかということで、まあ、よく現地の方とも話しています。ですから、まあ、例えば東海岸とかと真ん中ですね、アメリカ真ん中あたりとかに出すというのは一つのポイントとしてあるのかなと。でこちらが、まあ、こういう形で、去年の4月にオープンした店なんですけども、いや3月20日ですね、オープンした店で、大体ですね、レントフィー、こちらが大体1ヶ月6600ドルで、で、10年後ですかね、あ、違う、5年後にまた7260にアップしますよというような形で、まあ、こういう条件を、なっていると。で実はこの店、今、売りに出されてましてですね、まあ、こういう店で、結構いいでしょうと、店舗の形としても見栄えもいいよねということで、で場所もいろいろショッピングセンターいろいろある中の、中に入っていますと。で、まあ、ここも、平均年収とか、あとは、人口とか、まあ、そういうものがいろいろ出ていたりとか、あとは車の通り、1日どれくらい通っているのかっていうようなところが出たりとか、まあ、こういうものを見てですね、まあ、皆様投資先を決めていっていただくと。で、近くに、まあこういう、車のディーラーがあるとか、ホテルがあるとか、まあ、そういうとホテルからですね、まあ、ちょっと食べに来たりとか、
そんな5つ星とか4つ星じゃなくていいんで、普通にビジネス目的で来たりとか観光で来たりとか方が近くに食べに来る、アメリカなんか大体のホテルで食べるよりは近くに食べに行ったりとか買ってきたりする方が多いんで、こういうケータリングで買ってきたりする方も多いと。あとはこういう銀行とかもいっぱいあるよねというようなものを調べて、でここの実は売上なんですけども、4月に大体月に7万ドルぐらいで、6万6000、5万7000ということで、これ去年の8ヶ月間で取った売上なんですけども、合計で55万ドルぐらいで、8ヶ月なんで、このまま普通に計算するとあと4ヶ月経つと、大体70万ドルぐらいになるんですかね。そうですね、それぐらいになるんじゃないかなというふうに思います。で、大体この今、テリヤキマッドネスの、売上の平均、大体120、110万ドルか120万ドルぐらいまで伸びてると、平均の、既存店の売上はですね。で、大体年間に、最初は 10%、20% ぐらい伸びていって、5年後ぐらいから 7% ぐらいの伸びになるっていうのが、彼らの見通しなんで、そういうような見通しでやっていっていただくと、大体イメージで言うと、3年目ぐらい、2年目、3年目ぐらいから黒になってくる。売上が最初は売上とコストを考えたときにコストの方が高いので、売上伸びない間赤字になるんですけども、初年度が例えば1万ドル、2万ドル、3万ドルぐらいの赤字で、次がトントンぐらい、それからプラスみたいな感じの、例えばイメージとしてなりんじゃないかなと。で、実際なんでチャットでいろいろ Facebook とかそういうところでですね、食事をした時の皆さんのいいねとか、美味しかったねみたいなのを一応これレーティング取ってるんですけども、6ヶ月間で取ったところ平均のレーティングは 4.3 で、レビューは90で、そういうそのうち77がちゃんと書いてあって、いろんな、その1スターチのままダメだった、5スター59もあったということで平均 4.3 なんで、一般的にはですね、ある程度認められている美味しいというものに入る。食べログ 4. 何ぼっていうのはすごいなってなるんですけど、食べログとは全然違うんですけど、それなりにですね、美味しいと思われているような内容になってるんじゃないかということで、こういうふうなレビューなんかを参考にして、それを数値化したものとかいうもので皆様にやっていただいていますと。で、このケースっていうのは、こういった資料がその管理会社の方からもう出てくるということですよね。そうですね、既存店の、売却なんかもちろん当然ですが あるんで、既存店からを売りたい場合はその既存店の情報をもらって、でそこに投資するかどうかを決めると。で新規の場合はこういうのももちろん、見込みでしかないので、証券が考えて、これぐらい伸びになるんじゃないかなと。ただじゃあ既存の場合どうやって見るかと言いますと、先ほど申し上げたような既存 その1マイルのあたりの人口何人いるのか、3マイル何なのか、あとはその近く その車通り、道路 その1日の通行人数どれぐらいなのかみたいなところで、大体の売上はここよりは少ないからちょっと少ないんじゃないかとか、でここより多いからいいんじゃないかとか、そういう形で皆さん見ていっていただくんじゃないかと。で、一つポイントとして、アベレージがですね、大体16ドルぐらいが一つの、客単価というか購入単価ぐらいになるので、16ドルぐらいというのは大体日本円と2000ぐらいですから、ちょっといいものというか、ある程度、お金をかけて食べるっていう形になると思うので、そういう意味ではですね、少し、なんていうんですかね、ある程度富裕層が、富裕層までいかないですけども、それなりの街の方がもちろんいいなと。あまりにも貧困街みたいになると、やっぱりなかなかこんな食べられないんで、そこそこの街に出すというのがやっぱり重要なので、平均年収なんかは見ていっていただくことは重要だというふうに聞いています。ありがとうございます。はい。では、最後にですね、マイク弁護士にちょっとアメリカ人としての観点で、こういったフランチャイズの飲食店のビジネスというのをちょっと伺ってみたいんですが、私カリフォルニアに昨年末にですね、それこそマイク弁護士がお住まいの南カリフォルニアの方に行きますと、こういったフランチャイズの飲食店なんかが非常に多いと。で、今やっぱり新型コロナウイルスの影響で、やはりニューノーマルと呼ばれる人のライフスタイルというのはすごく変わっている印象があるんですけれども、マイク弁護士がその、弁護士というですね、移民弁護士という立場ではなく、アメリカ人としてですね、こういったそのビジネスというの、なんかこんな感じで今変わってるよみたいなお話ってどうでしょうか。現地から見てどんな感じなのかなと思って、ちょっと伺ってもよろしいですか。マイク、maybe last question. The, not from the immigration, the lawyer.Just from a standpoint of just a normal, just an American, how do you think about this franchise business? How do you see? Is there any change in the circumstances, or are you interested in investing in the franchise? The,
if you are just normal American? How do you think? Yeah, absolutely. Because I think the benefits of investing in a franchise are that you already have brand recognition. So you don't have to fight from scratch to develop your own brand. I mean, you're investing in something that people already know, they're familiar with, and you know, for restaurants that they already enjoy going to. So I think it's a great idea and a great concept. なんかね、アメリカ人としてもなんかビジネスのコンセプトとして OK みたいですね。なるほど。ブランドも出来上がってるし、まあ、はい。そうですね、やはりマーケティングとまあブランディングというところを構築するの非常に難しいところがまあ既に用意されているというところがまあ今回メリットかなと思います。最後にマイク先生ですね、今回まあ E2 ビザでお話しいただきましたが、簡単にマイク先生、どういった案件、まあお手伝いができるかというところで、ご自身のお仕事の方を少し最後に皆さんにご紹介して終わりにしたいなと思いますが、いかがでしょうか。 Okay, the mic. This is the final question.Can you just explain to the audience about your services? What kind of services you can offer to the investors in maybe E2 or EB5? Or just explain about your business profile. Yeah, our law firm is based primarily here in California, and we have offices in Singapore and Indonesia and throughout Asia and the world. We've done business with clients in every continent except...anything in Antarctica, but everywhere else we've had clients. So we can help any type of individual doing business anywhere in the United States. So whether it's franchises, buying new businesses, and then everything related to immigration. So for E2, we handhold that client all the way through the process from the initial time that we set up the engagement.To working with them as they prepare all of the documentation, getting them ready for that interview in Japan, and then making sure that they get that visa, to come to the United States. マイクさんのビジネスは南カリフォルニアがベースなんですけれども、シンガポールとあとインドネシアにですね、拠点を持っていて、まあ、世界中、アフリカはしてないって言いましたっけ？違ったっけ？そうですね。もうほぼ全員で、はい、そう、そうです。含めてですね、その最初のですね、コンサルテーションから、それからドキュメントを作る、そういうものすべて彼がサポートして、そして、まあ、インタビュー、これインタビューになるんです。いわゆるアメリカのですね、担当局とのインタビューになるんですけども、そこら辺も含めて、まあ、すべて1から10までサポートする。これが彼のサービスですと、そういうふうに言ってました。はい、ありがとうございます。あらゆるですね、まあ、ビザの種類というのは本当にたくさんございますので、まあ、その中でもし米国への居住そして移住ご関心ある方はですね、またマイク先生のお手伝い必要な方はご紹介できますので、ぜひお問い合わせください。最後にですね、弊社ですね、今、こうしたライブのウェビナーであったりだとか、まあ、動画の方をアイルワールド の, YouTube のチャンネルの方に、今掲載しております。本日もですね、セミナーの方もこちらに掲載していく予定ですので、よろしければアイルワールドの YouTube のチャンネルの登録の方をお願いいたします。そしてですね、もうすでにご登録されている方がほとんどかとは思いますけれども、こうしたライブ配信のですね、ご案内の方を、LINE アットの方で LINE の方でいつも配信をさせていただいております。まあ、こうしたマイク先生はじめですね、なかなか通常ではお話を聞くことができない方々であったり、まあ、海外の現地の情報というのをですね、こういったチャンネルで、配信させ上げておりますので、もしよろしければこちら QR コードを読み取っていただきまして、ご登録いただければというふうに思っております。ということで、ちょっとお時間5分ほど過ぎてしまいましたけれども、本日はですね、皆様ご視聴いただきましてありがとうございました。マイク先生もそちら、もう夕方以降のですね、夜の時間に関わらずご参加いただきましてありがとうございました。マイク、 Thank you for participating out of your working time. No, thank you very much, and happy Memorial Day weekend here from the United States too. Okay. はい、ありがとうございます。またマイク先生をお迎えしてですね、こうしたセミナーも開催していければと思いますので、また皆さんご視聴いただければというふうに思っております。本日はご参加いただきましてありがとうございました。では、来週ですね、水曜日は、ダン岡崎の方からギリシャのゴールデンビザについての、ウェビナーの方をまたお届けいたしますので、ぜひご視聴いただければというふうに思います。皆様どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。